なんであの人たちが自分を悪く、こう取ったみたいだというような言い方をしましたね。あの人たちとは、モンゴル出身のサラヨコスナのことを指すのだろうか。あの人たちか。鷹の岩は殴られた状況をこう語ったという。自分が一方的に殴られ